阪南港行きの19時50分のフェリー。そうです。ありがとうございます。多分ね、大丈夫ですよ。しょっちゅう何回も乗らせてもらってるんで。乗らせてうん、大丈夫です。セールを持って足元の黄色い線を踏まないように順序よくお乗りください。あそこにズボンと。真ん中、はい、ちょっと斜め気味で。はい。前です。OK です。
ます。